はい、どうもジョクレイです。栄冠年実況をやっていきたいと思います。というわけで今回は、まあ、あの衝撃的な敗北から1日経ちまして、またちょっとねこっから新チーム立て直し目指して頑張っていきたいと思います。まあもちろんね、負けてしまったことによって甲子園、まあ、最初の新入生として入ってきた勝負の夏はいけなかったんですけれども、まあその前にはね甲子園春に行けましたし、まあ、間違いなくチームとしては強くなってると思います。ただ、まあ、ちょっとそこの敗戦の部分で評価が下がってしまって中堅になってしまったよというところと、まあ、あとは3年生が抜けて総合戦力が D に下がってしまいましたというところのご報告はしておきたいと思います。はい、で黒土から白土になってしまったので51レベルになっちゃったんですが、まあここでこれを使っていきましょう。なかなかちょっと受け取ってはいたんですけど使えてなかったので、水はけはちょっと別のタイミングで使います。よし、いいでしょ。で、起用設定ですね。まあ、前作とかでもそうだったんですけど、なんかすごいはちゃめちゃなんですよねこのオーダー設定が。ということで、まあちょっといろいろいじっていきますが、松中くんこれこの台もずっともしかしたら外野になるかもしれないですね、ちょっとこの場合だと。うん、なんかそんな感じになりそう。ファースト高島くんがいるので、うん、っていうことを考えていくと松中さんが、あ、いやでもこうでもいいか、高島外野でもいいんだよな。松中さんの補給をもうちょっと上げて松中さんをファーストで使うのもありですね。せっかくこの高島くんの足を生かしたい感はあるよな。まあまあちょっとその辺はいろいろ考えながらにはなるんですが、もうこの台は4番松中さんで行こうと思います。はい、で、まあ、あとそこから他のメンバーの並びを考えていこうという感じになるんですけど、まあとりあえず言えるのは決まっている点としては、まあこの 1,2 番かな、この総力ですね。この総力たちは、まあ、1,2 番かなというところです。うん、まあただ高島くんのこの特能も捨てがたいので、まあ、これ3番とかでもいいような気はするんですよね。ただこの山内くんの今現在の打力がこんな感じなんですけど、まあ、ここにもかなり期待をかけてます。であとは古市くんも外野で使いたかったりもするので、まあちょっと難しいところにはなりますかね。うん、あとは最悪というか、まあちょっとどっかのタイミングでコンバートとかも含めて考えてもいいかなと思うんですけど、でもヤクワくんもすでに D だし、土田くんも C まで上がってるので意外と悪くないんですよね、ここまでの感じ。はい、ただ土田くんのショート守備はもうちょっと広げてメインと同じ、あ、でも今メインと同じか、メインポジ変更までしてもいいかなというぐらいですね。逆にこの小黒くんはちょっとショートじゃなくて別のポジションで揃えていきましょう。で、うん、まあ並びそうですね。森くんさすがにもうちょっと上だな。まあこうかな。本当はね9番に足の速いバッターを置きたいので、まあ土田くんは後々走力を上げていくという感じになるかなと思います。はい、まあ一応ロックかけておきましょうか。はい、こんな感じでいきます。まあ一応今回は合宿明けて秋の大会も1回戦まで一気に行きたいなと思います。いやー、まあでも前回のあの敗戦はね正直本当に引きずりましたね。いやマジであれは悔しすぎる。栄冠ナイン僕過去多分前作そのもっと前の作とかも含めて間違いなく100年以上もっとやってると思うんですけど、いや過去一悔しかったかもしれないですね、あの敗戦は。もう多分あれは忘れられないですね、一生はちょっと嘘だけど。いやさすがにこれは忘れられないなと。栄冠ナインというものをやっていく以上ずっと忘れられないプレイにはワンプレイになるんじゃないかなというぐらい、いやあれは衝撃的すぎたよ本当に。さあよろしくやっていきます。古市くんのカチューンホスターあるな。よし、お、カチューンナイス、ダメ押しナイス、いいねいいね、いい感じいい感じ。松中さんか、ここで松中さんが来たか。ただ上に福岡くんもいるんで、福岡くんのキャッチャーを狙いに行くとすると、これよりかはまあ特殊かな。特殊いきましょうか。まあ本当はこれね守備職人ショートの選手とかにつけたいんですけど、まあいっか、牽制リリース丸内角攻めとかついてくれても嬉しいし、いきましょう。福岡にキャッチャー、おー内角攻め、あーキャッチャーつかないか。まあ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 、おー松永さん高速チャージ、ファーストで高速チャージは結構いいんじゃないかな、バントを処理するとき考えると。でキャッチャーがここで2人来てくれたと。まあもうこれはこれいきましょう、他ないよね。よしこれいきます。どっちかどっちかでいい、どっちかリリース丸、まあまあいい。おお、キャッチャー足、キャッチャー足来た、江村キャッチャー足ナイス、江村キャッチャー足はナイス。ちなみに福岡くんも D か。うわこれ難しい、また外野、いやー福岡くん外野にする選択肢もあるんですよ。
で江村くん打力結構いいし、うわキャッチャーし、まあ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 、これは後々 B とか A とかを狙っていく感じしましょうか。いやもう一個あればな、一気に江村くんいけたな今回で。まだしょうがない、ここは守備でもいいけどな。まあこれかな、アロマテラピーいきましょうか。なんかついて、さすがに無理か。まあまあ悪くはなかったかなとは思います。あともう一回福岡くん、わー来た、特殊、特殊いきます。いやこれで福岡くんがキャッチャー B になったらめちゃめちゃ熱い。高島くんの守備職レーザービームとかも結構いい。いきましょう、来て福岡くん。おー牽制もある、福岡高速チャージ、違う、それじゃない、それじゃない。結構今特能はこの合宿期間中に上がったけど、なんかこれじゃない感がすごかったな。でもまあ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 、意外性はまたしっかり上がりましたね。悪くないんじゃないかな。今回の合宿 MVP は誰だろうな、あんまなんかこの人一人って感じじゃなかったけど、でもまあ紫藤くんはいい感じになりましたね。牽制丸、リリース丸、ナイスナイス、まあまあ悪くない。 OK、 行きましょう。でまあここから練習指示ですね。うん、まあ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 この辺は、あでも球速はもうちょっとさすがに一回変えます。ここは熊谷くんの育て方がすごい迷子なんですよね、正直ちょっと熊谷くんどうしようかすごい迷ってるんですけど、まあでも紫藤くんが調子悪いってなった時とかに考えていかないといけないですからね。ちょっと熊谷くん一回放置でちょっと後考えます。紫藤くんとりあえず変化球をもうちょっとそれぞれめちゃめちゃ大きくしてほしいかな。球速もとりあえず142までは来たので、で坂田くんがスタミナ D になったと。とりあえずこの1年は先発で使うことはなかなかまだないと思うんで、まあコントロールてかピッチャー多いんで、とりあえずはスタミナ D あればなんとかなる気がする。で古市くんは先発で行きたいタイプではあるけど、外野手もやらせたいからな。うわ古市くんも難しいなこれ。とりあえずコントロール C 目指してもらうか。で服部くんがスタミナ C になったので、とりあえずコントロールかな。一球種なんでね、もう一球種覚えてほしい感はあるんだけど、まあとりあえずちょっとコントロール D ぐらいまで持ってってもらいましょう。 OK で、そうなると熊谷くんもどうしようかってなってくるんですけど、熊谷くんピッチャーである必要ない気がしてきたな。もう野手にしようかな、野手で育てよう。とりあえず難度、いやちょっとここまでピッチャーやってきたのはもったいないけど、まあしょうがない。まあピッチャーもできる選択肢は広げておいてっていう感じで、最悪これ3年生になった時にもベンチ外のまでありそうだな。福岡くんは一回とりあえず総力で総力 A 目指してもらって、村くんは補給がいい46となったので守備。高島くん一回パワーに振ってましたけど、まあ高島くん総力 A はむずいな。総力 A まで行ってもいいけど、あーむずいな。まあいいや、とりあえず一旦ミートも上げましょうか。ちょっとまあちょっと打力がこの台弱い気がするんで、で、松中さんはもうひたすら打力ですね。とりあえず打力、まあ、総力も上げたいんだけども、まあしょうがない、これでいきます。あファーストの補給ももうちょっと上げたい感あるな。ちょっとファーストの守備先に上げるか。いやでもこれ冬でいいな、冬でいいと思います。ちょっととりあえず秋大会に突入する可能性があるので、もうこのままいきます。で、守備力総力、森井くん総力 B、 ナイス。そしたらもう打力いきましょう。で小黒くんこれね、多分どこになるのかな。外野でもない気がするな。これファーストセカンドサードがいなくなるのか。とりあえずちょっと総力、何にでも使えるから総力上げましょう。一回ちょっとマジで迷子になりそうなんでこの子も。で、新田くんは総力 A になったので、とりあえずちょっと肩 G をなんとかしてもらおう。で山内総力で、土田くんはショートをメインに変えましょう。よし OK、 これショートメインに変える必要が果たしてあるのかわかんないですけど、まあ一応こういうコマンドがある以上メインにしとくに越したことはないんでしょう。いや甲子園出たかったな本当に。まあ言ってもしょうがないんでね、これ以上。
もう次の台に切り替えていきます。とりあえずまずは、まあ、主砲松中さんの育成と、てかまあその次の代の選手たちがすごいいいので、グランドレベル下がっちゃった。まあその1年生たちをうまく使いながら、でも3年生も本当にいい経験をね、甲子園経験してる代ではあるので、まあエース首藤くんを中心にその1年生2年生の組み合わせでうまく勝っていくという感じですかね。とりあえず今年もまた春は甲子園出たいですね。まあ基本的に春の方が難易度高いんですけどね、勝ち進むのなかなか難しいと言われている。プロ野球選手テレビ出演で練習効率上がるんだ、これは熱いな。ミートバッティングいきましょうか。メンタルでもいいけど、ミートバッティングいいやん。さあ練習効率若干アップしたのをうまく使ってガンガン上がっていく。いいね。打力はもう本当に自動で上がっていくのを中心に、もう最後本当に3年生になってから振る、まあ、もしくは余裕が出てくると2年生の後半から振れるようになってくるのかなと思うんで、まあ、ちょっと今最初ねなかなか、うん、まあ、見てる側からしたらちょっとつまんない育成なのかもしれないですけど、でもまあこれが本当に勝つためには絶対必要なんで、てかまあそれが間違いなく正解だったと言えると思うんで、今のところまでの感じを見ると。さあ特訓、まあこれは江村くんだな。江村くんキャッチャー、あー来なかったか。対左なんとかしたいよな。対左来い、おーナイス。対左 D になった、オッケー、オッケーオッケー、ナイスナイス。でこれでメンタル変でいきましょう。そして9月もう秋大会ですね。早い、もう早いかも秋大会。で熊谷くんはとりあえず弾道2になったと。もうとりあえず打力で代打要員かな、代打要員になるようにとりあえず野手を、野手能力上げていきましょう。まあなかなかね投手メインだと野手能力って上がりづらいんですけど、まあしょうがない。で坂田くんの請求、古市くんも請求で、服部くんも請求、いいでしょう。で福岡くんが総力、総力 A ですね。とりあえず福岡くん総力 A、 守備からのミート、お松中さんミートも C になった、早えな1年生でこの能力すごい。まあ、もう冬までに、あ無理か、さすがに秋大会終わったタイミングでミートパワー CA とかになってたらすごいけどな。普通にパワー A になったらすごい。でヤクワくんは守備 D から C に上げたいけど、肩 16G っていうのもちょっとやべえな。肩の 16G ちょっとなんとかしますか、これちょっとなんとかしてあげて、ミートで総力、土田くんはショートがメインになったので、これで、まあ、またひたすら守備ですね。 B を目指してもらいましょう。 B 行ったら肩振ります。で新田くん肩 G から治りましたと、 OK。 そしたらまあそうだな、まあ、このままちょっと肩でもいいな、肩でいきましょう。肩 D、 E は欲しいな、 E 外野さすがに。で、山内くん総力 OK。 バランスいいですね。山内くんの能力のすごいバランスの良さが好き。おお、さっき特訓やった江村くんがすげえ上がった。ちょっと今自分でも見逃してたんですが、公式戦前評判が出ました。見ていきましょう。事件が起きました。秋大会1回戦の相手はこちらでございます。岩見沢商工、いやトラウマえぐってくるなトラウマえぐってくるなこれ。いやもう絶対リベンジする、もうこの回で絶対にリベンジする。まさか2回連続で栄冠ないんで同じ相手に当たることってなかなかないですからね。いや行きましょう。いやもうこの台でリベンジするんだ本当に。まあ、別に相手が悪かったわけじゃないんですけど、あれは本当にこっちのミスで負けたんですけれども、いやもう本当にねリベンジしよう、リベンジします。よし最高。首都福岡松中、松中くん、よし。でまあ先発、うわどうしよう。首藤くん調子普通なんだよな。古市くん行ってみるか。古市くん行きます。ちょっと調子上げてくればよかった。でお松永さんパワー B になってる、 OKOK。 そしたらまあまあいっか、4番でいいや、4番でいきます。よーし絶対勝つよ、行きましょう。さあいきなり来たリベンジチャンス1回戦。松中くん
早速チャンス。一応相手の能力を総合戦力を見ましょう。 B ですね、やっぱり強い。でもまあ総合戦力もともとは A だったんだよな、まあ、3年生いなくなって下がったという感じかな。うわ、このキャッチャー、このキャッチャー2年生だったんだ。で根岸くん、まあ転生は確かにいなかったんですよね。うわ、いいピッチャーまだ残ってんな。頑張ります。オッケー、ナイマッチ。よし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 、ここで1点取りたいな。自動で1点取ってくんないかな。取ってくれなかったけど2点取った。ナイス、オッケーオッケー。古市くんも初先発、多分初先発だったと思うんですけど、公式戦は初先発だったと思うんですけど、抑えてますね普通に。走れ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 、オッケー。記録はセカンドのエラー。これ間に合うのか。いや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 、そんなことあるんか。喜び損したわ。ヤクワくん、ここは送りましょう。ヤクワくんが魔物出るかどうかで本当に変わってきますね。でもまあ魔物が出るようになったらもうちょっとヤクワくんは上位に置きたい。よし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 、ここで送りですね。いや入らないなピッチャー。オッケーオッケー、入れてきた。さすがにここでいきましょう。うまい、ナイスバント。すごいいいバント。走れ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 、よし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 、ナイスバント、オールセーフ。ランナー誰だ、サード。あ、森井くんか。スクイズいけるな。いきましょうか。ここはもう打力低い土田くんなんでスクイズ。いやー、ナイス。まあいいよ、そこでアウトになるのはいいけど、こっちはセーフになって。よーしよしよし、3ついけよ。なんでいかないの、なんでいかないのよ。もうこれもおそらくバグなんですよねきっとね。エラーするのに動かないって、もうただエラーしなくていいじゃんっていう。まあもうしょうがないこれは。新田くん、ここはもう1点欲しいね。くっ、おお送球ミスはさすがに多すぎるわ。よーし、福岡くん、とりあえず走り、あ、無理だ、キャッチャー肩いいんだ。危ない危ない。いやー、どんまい、まあしょうがない。とりあえず1点取ったの大きいよ。松中さんはもう本当に基本は一発出ないでいいんですけどね。ロマンあふれる大砲に育てたいし、まあでもシチュエーションによってはっていう感じかな。うわもういちいちびっくりするのやめたい。もうそろそろ驚かなくなってくるのかな多分。頑張れ、もう早めに使うか。ピッチャーはいっぱいいるんでね。おっと、オッケー、よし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 、役はしっかり、オッケー、いいね。内野手3人1年生か、すごい話だな、普通に考えると。オッケー、わー惜しいな、正面それたけど、さすがにそれはどんまい。大丈夫大丈夫、ワンアウト1、2塁。ちょっとここはあえて古市くんに頑張ってほしいんだけど、スタミナ上げるやつがねえんだな。うわ、どうしよう。紫藤くん使っていって、一応まだ無失点なんでね、変えづらいよな。うわ、入れろ入れろ。うわっと、ちょっと変えましょう、さすがに。さすがに変えます。調子上げたけど、ここで坂田くんを使ってみよう。ちょっと夏大会悔しい思いしましたけど、能力的には絶対いいものを持っているので、ゲッツーでいいや。よし、オッケー、いいカーブ、このカーブですよ、このカーブ。うわ、押し出し、まさかの押し出し。オッケーオッケー、大丈夫大丈夫。よし、オッケー、いいカーブ、さすが、素晴らしい。押し出しをしたけど、まあそこはね多少コントロール低いんでしょうがない。強心臓使って、バリ、オッケー、ナイマッチ、2安打。
いいねいいね、マルチ、ナイスマルチ。ノーアウト二塁一塁、ここはまあセーフティー気味にバントしてほしいな。さあお祭り男の本領発揮、行きましょうか。いよいよ、うまい、うまいうまいうまい、ナイスバント、オッケーオッケー、ここで1点を確実に取っていきたい。さあ持ち前のクセモノぶりを発揮するのか。ちょっとカウント見ながら、オッケーオッケー、オッケーオッケー、ナイスね。ただ満塁になった方が逆にスクイズしづらいみたいなところもあるから難しいっすよね。さあラッキーボーイの本領を発揮してほしい。ちょっとこっちで行ってみるか。うーん、オッケー、あー無理か、さすがにいけないな、浅いな。うーん、どんまい、まあやっぱああいう時でもスクイズ行くべきだな、教訓。江村くん行きましょう。うわでも小黒くんのダメ押しっていう選択肢もあったな。まあいいや、さあ持ち前の強心臓が力を発揮するのか。大丈夫大丈夫、打てる打てる、君なら打てるよ、初打席だけど。うん、あー惜しいな、いい当たりだったんだよ。どんまいどんまい、大丈夫大丈夫、こっからはそうですね、とりあえず熊谷くん投げさせる。いやまあ服部くん先に行ってみようか。オッケーオッケー、抑えたね、抑えた抑えた。ランナー誰だ、新田くんか。この走力あってこのキャッチャーで勝負してみたらどうなるのか、ちょっとやってみたい感あるよ。一応作戦指示も読んだし、行ってみよう。投げた、外れた、ボールを、いいね、走れますね意外と。まあ重要な局面で使えるかは置いといても、これで2アウトランナー2塁だったところを2アウトランナー3塁にできるの大きいもんな。さあ持ち前のクセモノぶりを、さあ山内くんタイムリー、惜しい、スリーアウトチェンジ、うまい、いいねいいね、抑えたね。お化けフォークいいね、服部くん、フォーク5持ち、おおお、3アンダー3アンダー3アンダー、ナイス、松永さん3安打、もう出しよう。やっぱ引っ張ってほしいな、松永さんにこの台。この台というか、1個上の台なんですけどね、まだね。OK、ナイバッチ、ナイバッチ、やばいやばいやばい、走れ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 、おお、なんだその、大丈夫か、その送球。OK、OK。ここは森君はさすがにセーフティーかな。追加点絶対取りたいシーンだけど、ちょっとこれは強すぎる、おお、サード踏むかと思った今。オッケーオッケー、ラッキーラッキー、したらもうここはスクイーズ場面ですね、行きましょう。うわー空振った、ウエストだったのかな今の、スクイーズ空振り久々に見たな、やべ2ストライクか。ワンアウト2、うわラッキーラッキー、ワンアウト2、3塁で点が取れなかったって言おうとしたけど、ナイス。さあ究極の思考が今解き放たれる、まあ代打だな、さあチャンス、行こう行こう、さあ思考を研ぎ澄ませていきます、いいよ、行ってこい、うわいいカーブ、相手も熊谷くん、一応熊谷くんも投げさせましょう、うん、これでいいや。9回の機械のごとき精密さを発揮することができるか、OK、1球で終了、ナイス、じゃあここでシトークに変えます。で最後伝令を使っていきましょうか。まずとりあえずじゃあ盛り上げるを使って、よしよし、 OK、 さすがさすが首藤君、いやーやっとリベンジ、やっとというかリベンジだよこれで。
リベンジしよう、リベンジしよう。あの先輩たちの悔しかった敗戦をリベンジ成功。よーし、ということで3対1、岩見沢翔吾、いや、よく勝ったな、普通に普通に総合戦力2個も上の相手によく勝ったなというところで、ありがとうございました、ナイス。ということで今回はまあとりあえず秋の大会1回戦ですね、無事に勝利できたということで今回はここで終わりたいと思います。初戦勝利ありがとうございます。うん、能力もガンガン上がっていきますね。ヤクワ君の肩はとりあえず F になってくれた、よかった、 OK。 まあ早いとこちょっと強豪に戻りたいですよね。強豪に戻って黒土になるだけでも全然違う。じゃあ次回の相手を見て終わりましょうか。1分でここ勝てばまあとりあえず地区大会は決まるんだよね。2回戦相手はお前評判 D、 小樽工業かな。頑張って勝ちましょう。というわけで今回はご視聴いただきありがとうございました。 ぜひとも覇王高校、あ、総合戦力首位になってる、ぜひとも覇王高校の4年目という言うべきなのかな、まあ、3年目秋ですけれども4年目の代突入しております。ぜひぜひこれからも応援するよ、ガンガン円環9やってほしいよという方は高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の円環9実況でお会いいたしましょう。ありがとうございました。